もうこちらの主催者の、堀田社長がもう気遣ってくださいまして、曲目あるいは曲数本当にお気遣いいただいて、今日はまあでも精一杯皆様に届く歌を歌わせていただきたいと思ってまいりました。ありがとうございます。いや本当に残念ですが、また、お目にかかって私の万全の時の歌を聴いていただけたら嬉しゅうございます。それでは、私のオリジナルを聴いていただきたいんですが、これは岡田文子さん先生作詞、三木克彦先生の作曲なんですけれども、これ10年前に実はリリースしてまして、ただなんか最近、どうして大橋さん 思い出を取りのように歌わないのって言われて、考えてみたらそうよねって。でもなんか当時の私は抱いてお別れの前にとかっていうタイプじゃなかったんですよ。もう本当男気質バリバリの 女性でして、まあ女性っていうのがまあ合ってんのかどうか 見た目はでも女性です。三木先生はね、その時に「いやー大橋さん、俺これ自信持って作った曲なんだよね」って おっしゃって、わ最近になって毎回しょっちゅう三木先生ね、昨日一昨日、ま、ほとんど LINE で動画とか送ってきていただいて、本当によく私のコンサートなんかにもゲストで出演していただいたり、仲良くさせて、もう可愛がっていただいてるんですけれども、少しなんか人生って10年一巡りって言いますけれど、10年ぶりに頑張りたいなって思っております。まあもう非常に難しい曲なんですけれど、思い出は鳥のように聴いてください。やめて。あと
上手に泣かせないで忘れたいと言いながらあなたを胸に刻み込むyou
です札幌好きですあなた好きです札幌好きです誰よりも雪の重さに耐え抜いた耐え抜いたライラックの小枝に花が咲く頃爽やかな風とともに訪れる恋の気配に振り向けば緑に映える赤レンガ好きです札幌好きですあなた好きです札幌好きです誰よりも道行く誰もが見えるよ君に二人で帰ろう出会った街へ胸にしっかり抱きしめたなら話はしないもう二度と上海上海上海訪ね人投げた別れの横波が残座さ残座さ残座とよ残座さ残座さ残座とには抱いても情けはんだけぬ未練から味わわさはよされよされと流れ